さあ三の丸の1番からスタートでございます。松井理事長、ここはどうやって攻めていきましょうか。そうですね、女子オープンの時は後半のインコース10番ホール、はい、これはちょっと見た目真っ平らで何でもないようですけど、このティーショットが右のバンカーを越えるかどうか、はい、だから左のバンカーは入りにくいんですね。もうだいたい平坦でフェアウェイ広いですね、うん、まあ、ただグリーンがちょっと放題でグリーンの傾斜がかなりアンジュレーションあります、はい、ここも難易度的にはそんな優しくない、ちょっと難易度高いですね、この出だしのホールは、うん、柴田さんのティーショットお願いします。はい、すいません、先です。あ、すいません、早い、ごめんなさい、滑りかと思った。あ、大丈夫です、はい、大丈夫です。ね、阿久津玲香さんがちゃんと行きますから、はい、じゃあ阿久津さん行きましょう、はい、よろしくお願いします、はい、お願いします。先週も絶好調でしたから ね、 ね、うん、ちょっとラフです。うん、大丈夫です。はいはい、大丈夫です。うん、問題なし。はい、うん、え、ダメです。ちょっとなんかお二人ともちょっと緊張してたんですけどね。じゃあプロ、はい、はい、お願いします。お願いします。お願いします。見てましょう。はい、阿久津さん、こちらで来てください。はい。はい、うわー、素晴らしい。ございます。オッケー、ナイスショット、はい、大丈夫ですね、ありがとうございます。はい、じゃあ参りましょう。上の雲の影と一緒にこう進んでいきましょう。柴田さん何番で？これスプーンです。スプーンで3番です。はい、じゃあ行きましょう。ナイスショット、はい、素晴らしい、ナイスです、ナイスです、はい、ありがとうございます。素晴らしいですね、ありがとうございます。アクセルは何番？スプーンです。はいはい、はい、おー、これもいい、ナイス、ナイスです。お二人ともナイス、いいですね。はい、二人とも、はい、ナイスです。ところはないです、ナイスです。言うことなし、ナイス、本当に、はい、さあそれではセカンドです。ちょっと右だけど、乗ってますね。はい、乗ってます。はい、ありがとうございます。125、はい、持ったクラブは何ですか？ユーティリティですね。はい、はい、じゃあユーティリティで、はい、はい、じゃあ3打目いきましょう。はい、うん、乗れ、ちょっと、あー、ちょっと手前か、うん、ナイス、いい感じ、乗れ、乗れ、乗れ、またげ、いい、ちょっと手前、おー、いった、ちょっと手前、ちょっと手前だけど、ナイス、はい、ナイスです、いいですね、はい、もう近いですね、転がしていく感じですか。はい、じゃあ阿久津さん行きましょう。はい、行きます。強いか、強かった、うん、打っちゃった、うん、じゃあ柴田さんも、ここね、受けてていつも重いですもんね、うん、そう、下から、ね、パターだと重いんですけど、うん、ああ、やっぱり上だ、これも上行っちゃうか、まあでも、あ、でもナイス、ナイス、ナイス、いいです、はい、ナイスです、はい、ナイスアプローチ、結構フックします、ね、そうですよね、上りのフックですね、上り、上ってますよ、上りのフック、打てるかどうか、はい、ここまでは作戦通りです。そうですね、やっぱりちゃんとこう左打たないでこっち逃げたんだ、逃げたんじゃないですよね、作戦通りだな。はい、作戦です。さあバーディーパット、もうちょっと行って、待っていけ、もうちょっと、うん、まあまあ、いいでしょう、まあまあ、軽いフックですね、はい、もう阿久津さんはもう全然打つ気ないですから、はい、はい、お願いします。パター杖の代わり持ってますから。ナイスです、はい、ナイスです、ナイスパー、はい、はい、パーじゃん、ボギー、あ、ボギーだね、ボギーです、はい、ではパーパット、おお、はい、はい、ありがとうございます。ちょっと切れましたね、はい、切れましたね、こっちで、はい、ナイスパーです、ありがとうございます、
さあ三の丸の2番ホール151ヤードのショートホールです。松井理事長、ここはどうやって攻めていきましょうか。はい、女子オープンの11番、はい、まあ、軽い打ち下ろしで、まあ、左サイドのグリーンの左はもうご覧になって分かる通り OB ですね、はい、これはもうショートアイアンで打てますから、うん、これはもうグリーンのセンターを狙って、グリーンの形状が右から左にこう傾斜がありますね。そんなに比較的難易度の高くない、まあまあ攻めやすいショートホールですね。はい、じゃあまずは柴田さんから。はい、はい、柴田さんは何番で。これ7番ウッドです。7番ウッド。おお、ナイスショー。いいですよ。手前。おお、手前ですね。でもナイスです、うん、はい。ちょっと上げてた分もあるし、はい、はい、でもいい球でしたね。はい、ありがとうございます。いい球でした。すごい、いい球でした。シンクった音がして、うん、はい、ねねこさん。ではアクさん行きましょう。なんで今首をかしげたんですか。いや、7番ウッド持ってたんですけど、彼女があれだけショートしたんで、アゲンストがあるのかなと思って、一クラブ上げて短く持っていきます。はい、5番ウッドですか。はい、5番。うん、ちょっと。ちょっと右ですね。キック。左跳ねろ。ナイス。ナイスです。ナイスです。ナイスです。はい、ナイスです。さすがホームコース。はい。分かってる。じゃあ村田プロは。はい、8番アイアンです。はい。うわ。これはいいな。いいですね。左サイド止まるね。うん、おかえり。ありがとうございます。バーディーチャンス。ナイスバーディー。早いな。ありがとうございます。ナイスです。じゃあ行きましょう。アクさんからいきますか。はい、あ、左行っちゃいました。結構切れる。これは右から左。すごい、ちょうど右狙ったのにね。では柴田さん行きましょう。右を、はい。あら、すいません。まあね、それは見た目の通り、ね、下りのスライス、はい、ちょっと嫌な感じですね。嫌な感じね、入れなきゃいけないし嫌な距離。では村田プロのバーディーパット。きた、ナイス。ありがとうございます。素晴らしい。完全に読み切りました。ありがとうございます。今もね、ナイスです。今日一番いい打ち方したわ。はい、ナイスバーディーです。ありがとうございます。ね、もうバーディー決まりましたけど、はい、次のね、はい、今後の人生のためにね。はい、はい、ちょっとディパット直します、ね。しっかり入れましたね、今ね。よかったですね。ね、今打ったもんね。はい、うん、はい、抜けちゃうかなって思ったら。今もう本当に芯に来た。さあ、それでは阿久さんのパーパットになりますね。はい、うまい。ナイス。ナイス。もう入る前から右手上がってますので練習にやってください。あ、はい。ナイスパーです。ナイスです。完璧なコメントでしたね。この辺の前です。